旅人三好達治雪解けの狭間の小道をゆくゆく照らし出す我が手のともし火黄色なるほかげのうちを疲れて歩む哀れ我が足の影重い靴濡れた帽子冷たい耳 空腹旅人と身をなして思うことさえうつつないああこのひととき」。